炭酸湧き水路老後の風呂が始まった。混ぜるな、危険もマスターせよ。風呂の温度が重要だ。ぬるめが良い。体温よりわずかに上が良い。ジェニーもドンキホーテが好きだかな。むしろ海外人気がすごいのかもしれん。トントントン、ドンキーと。それはゴミじゃない。自家製費用なんだ。それもゴミじゃない。オリジナル費用なんだ。精神疲労、極上回復男係。心のオアシスだね。家の近所のすべてをオアシス、パラダイスだと思って生活よ。ご近所パラダイスだ。一日一時間はママチャリを。一日一時間はママチャリを。すべての葉っぱは男前、面相。今日もまたパラレル島根県の話から始めましょう。この歩道橋は本当の使い方はまだ誰も知らないということです。ゴースト橋と名付けましょうか。ここからしか見えない。そのパラレル島根県の話ですね。今までやってきたことは島根県の構想を練ることで、本当に政治家になって現実の島根県を変えることはあんまり望んでいないです。このチャンネルにおいて空想の島根県の構想を練ると、そこでいろいろテストしてみるんですね。実験し続ける。それでこそまちりサイク TV であると。だからここから見えるゴーストが何をしているか、でそのゴーストたちの戦いがまたこのチャンネルの姿である。最高責任者のハリセン、あれが私の武器です。じゃあ今日もママチャリで街を走ります。ママチャリじゃないといけない理由はもう明確になりました。車ばっかり乗ってると体が腐ってボロボロになって老廃します。中年だからチャリを漕いでそのなまった体をまずは生き返らせましょう。でピップエレキ板は最高に効果がありました。本当に肩こりが回復しています。また温泉の入浴剤、まあ、もちろんこれも当然いいですね。とにかくドラッグストアが最上の味方であります。ではパラレル島根県の構想を見ましょう。このパラレル島根県の高層スポット、これを今日は登録しながら街を走ります。大型などかっこマイクロを除く7時から21時までだぞ。逆に言えば午後9時以降は大型の車がここを右折できるということなのか。この町内はとてつもないからくりが張り巡らされている。10の左はそして20、謎の数字だ。向こうはなんと50だぞ。この通称ゴースト橋、この歩道橋に来れば毎日違う幽霊が見えるということになっている。この錆び具合も新しい幽霊。今日の幽霊は お急ぎ感、急ぎすぎている空気が幽霊化している。見たまえあの切られた街路樹たちの生首、あれが我が町の幽霊だ。病気に侵されてしまった街路樹たちの晒し首、本当
当に怖いではないか。もしも歩道橋が有料化され1回100円になったならテーマパークとして楽しめるのでは。アルバイか。むしろ休みの日はない。病院に行ける日はない。それなら医療機器を購入するしかない。駐輪の紋章はママチャリたちによって踏み砕かれ結晶化したのである。これこそが駐輪ダイヤモンドだ。駐輪ホワイト施設、駐輪雪原だ。少し厄年である私はウーロン低周波治療器を買った。病院に買っている時間がないから自分でやることにした。元手を取るぐらい狂ったように使うらしい。ふわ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 。インベガーを征服するぞ。今月中に。ふわふわふわ。インベガーが宇宙だ。フロンド38小節で生きてみよう。さまざまな説の人間が占めている。300回使える経済的なロングライフパッド水洗い OK。 これこそが厄同士の歩む道のりだ。厄同だ。あまりにも暑すぎるのでスイミングスクールを調査しなさい。調査しに行きなさい。今日もまた私は健康維持のためにママチャリで町内を奔走するのです。車は置いておき、そしてキムチと飲むヨーグルトを調達しに行くのです。そしてまたラジオ体操の部分的に知っている名前のわからないパートを部分的にやるのです。覚えているから。我が町内の歩道の隙間に謎の野良猫用の家も用意されているのだ。まだまだ町内はわからないことだけだ。この町内は謎すぎる。うちの町内にも有刺鉄線が必要なんだよ。人間よけとしか思えないけど、うちの町内にはこれが必要なんだよ。どうも、地理祭神ホームセンタートリンガーです。まあ、町内をまた散歩してるんですけど、まあ、謎の野良猫用の家も見つけました。そしてこのうちから一番近所にある有刺鉄線、まあ、これをご近所有刺鉄線と名付けました。家からすぐ歩いて来れる場所に有刺鉄線があるから、まあ、有刺鉄線が見たいっていう欲求に駆られたらですね、まあ、ここに来れば有刺鉄線欲が満たされるんですね。有刺鉄線欲、まあ、そのためにこの町内にはこの有刺鉄線はすごい必要なんです。そういうふうに解釈をしました。このご近所有刺鉄線のですね、意味を今日は考えましょう。この有刺鉄線によって今まで何度とこのピンチを、この町内のピンチが救われたのか、それを今日は考えましょう。まずこの有刺鉄線で、まあ、人間を阻止した、まあ、この松井西高の生徒が侵入してくることを、まあ、まず阻止したでしょう。またコナン中の生徒も、あの乃木小学生はやらない気がします。でも多分コナン中と松井西高の生徒が、まあ、侵入することを、まあ、防いでいる。まあ、そしてまあもちろん不審者も防ぐ。それ以外何を防いだか、そこがですね、まあ醍醐味ですね。ここにそんな動物いるのかという大問題が発生しています。まあでも野良猫か、でもここまでしなければいけないのかこの町内はという問題を今日は考え続けましょう。
一つの過程が分かりました。この有刺鉄線に守っている建物はものすごい、この町内で取れそうな口で、この野良猫の家に見えるけど、これも見張りなんですね。この猫も見張ってるんですね。まあ、この建物を守るために二重に見張っているということなんです。まあ、そのぐらいとてつもなく重要な建物だと分かりました。この建物は何かしら消防に関する設備なのか。赤いランプすら灯っているよ。防災行政無線サイレンすら設置されている。とてつもなくかっこいい場所ではないか。しかしあの小屋は今は何も住んでないような気もする。キャットフードらしきものと水が置かれていた。うん、やはりあそこに猫は住んでいるようだ。とにかくこの将来は謎すぎる。ここにも溝がある。この溝も今度やるべきではないか。見たまえ、あの電信柱の緑のついてる跡、なぜこの形にしたのか、チラシが貼れたのか。そもそもこれは何のためなんだ。悩みは増えるばかりだ。車来てほしくないという建造物の代表例です。車来てこないパーツ。うちの町内の謎にたらたら怯えています。この木もよく見たら一回枯れた後復活したようです。なんと怖い町内であることか。町内恐怖症区会。このマークも怖いし、こっちのマークも怖すぎます。このパーツの名は歩行者も出てほしくないパーツ。うー、許さん。クズ生えてる。許さん。うふわふわふわ。クズ取りじいさん、ゴミ取りじいさん。ふわふわ。そしてこれも許さん。羽だよ、羽。羽拾った。いや、しばらく来ないうちにだいぶ大きくなったね。身長何センチ。なるほど、この木は八重垣幕府の管轄としよう。この都庁枝、揃っても困る枝は切って、この放火表の下に置いて腐らせることにしよう。それが地元住民たるものの務めになるはず。さあ、今日からこの木をジモティの木と名付けました。地元住民が、まあ、顔が枝に顔が当たったりして困ったら、地元住民が枝を切りに行く。徒長枝を少し剪定しました。で、これで、まあ、観察日誌として楽しむと。まあ、隣のクズもだけど、何をしたいのか。観察日誌です。観察日誌。そのための木なのです。もしくは嫁島高架橋はこの日守られている。これまたすごい発見がありました。よく見てください。この電柱なんですけど、この川の反対側から引っ張ってですね、支えてあるんですね。とてつもない町内の地元住民の努力の結晶です。川をまたいでまで電柱を助けようとする、これこそが心の鏡と言うでしょう。これを見習ってみんな頑張りましょう。ここまでして電柱を助けたい。川の向こう岸から見るこの町内は皆が勇ましそうに暮らしている。勇ましく壊した跡がパンチングマシン。有刺鉄線に張り巡らされた謎の建造物、あの正体を知らない限りはまだ真の地元住民とは自称できないのではあるまいか。あの建物が何なのかを知らぬ限りはまだ私は真の
地元住民には慣れていない。